新曲、食べ物がなくてさ、食い物がなかったらさ、緊急時に食うもんっつったらさ、こういうもんしかないでしょ。ワン、ツー、ワン、ツー、スリー、フォー、インモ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 イン引きちぎって食べなはれ。インモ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 イン引きちぎって食べろ。インモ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 イン引きちぎって食べろ。インモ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 イン桃のような金玉袋の裏の芋も引きちぎって食べなは